高級魚。なんだろう。何？馬面とかカワハギとかそういったなんか高級な人たち。いきなりヒント。おめでとうございます。あ、これあれだよ、アリ。それ背びれ触ったらどこあるけんね、それはもうさっさとペンチで外して捨てた方がいい。バリだ。ちょっと一旦上げて、触っちゃダメよ。背びれどこあるけん、それバリやった。何か釣れたみたい。メジナ。はい。うん。